にかった。よし。お晩でございます。はい。今日はね、じゃん。とっちゃの素焼きそば作りました。食材はね、玉ねぎと麺だけ。これ絶対美味しい。いただきまーす。楽しみ。うめえ。結構見て。わー、美味しい。うめえ。大満足。わあ、うめえ。